ちゃこんにちは。はい。はい。板川さん。はい。交流戦、第2カード目に入りましたよ。はい、そうですね。うん。まあ、3連戦を振り返るということで。はい。まあね、台風が来て、大雨のところとかね。いや、もう大変な地域もありましたよね。まあ、未だにちょっと大変なところもあるようで。まあ、そうだね。うん。で、まあ、日程的にね、まあ、ちょっと崩れて、きつくなったところもあるし。はい。あ、恵みの雨になったところもあるだろうし。うん。ね。まあ、交流戦、2カード目。ね、セ・リーグの本拠地に移すよっていうことがね。そうですね、うん、ということはもう必然的に DH なしだよ。はい、ピッチャーが打つよみたいな。そうです、ね、でもなんか楽しみの一つですね、交流戦の。そうで、まあ、順延になったね、2試合が明日はあるということで、ね、はい、1試合だけね、まあ、3試合順延になっていて、そう1つは全く違う別の予備日に入るということになりますが、ね、そのまま、2試合は明日、まあそうだね、行われるということで、それはまた、はい、おいおいというか試合が終わってから振り返りたいですが、はい、それ以外の今のところのね振り返り、はい、なので3連戦もしくは2連戦の振り返りということですね。はい、はい、で看板がちいちゃんということで、はい、はい、猫もちょっと一新しました。猫一新、ね、どこが変わったでしょうかというねクイズも出しながらところが何箇所かね、ね、はい、はい、じゃあ試合に行きます。はい、はい、ということで今回は、はい、勝敗ということを書いているのと、はい、前回ね、パリーグの DH 制だったので、はい、セリーグの指名打者を右の欄に書いていたんですが、はい、今回は、ちょっとそのカードの中でのちょっと注目したい選手、まあちょっとね、注目したいというよりもポイントになった選手、ポイントになった選手ね、他にもいるんだけど、可愛い人もいるけどもね、素晴らしい活躍した人もいるし、うん、ね、まあということで、はい、ね、やっていきましょう。はい、はい、まず今回も、はい、今回も、はい、はい、勝ちの数は全くなんか上と下で綺麗に2つに分かれまして、うん、勝ち越したのが日本ハム、オリックス、うん、ソフトバンクで、試合が阪神、DeNA、ロッテ、西武は明日1試合残ってるんですけど、うん、今のところ阪神と DeNA が2連勝、はい、はい、でヤクルトと楽天はヤクルトが2勝を、でこの試合だけは予備日にやるということですね。別の日ね。別の日ね。はいはい、はいはい、ということで、はい、はい、巨人対日本ハム、うん、ね、巨人が横川、グリフィン、はい、まあ、ついてる。日本ハムが鈴木と北山という、うん、ね、はい、先発ピッチャーですが、まあ2勝1敗、うん、初戦8対2、はい、日本ハム、うん、まあ、この試合は4番5番のつながり、万波3安打、マルティネス3安打、あ、そのうちの1本がホームランというね。でね、この試合でやっぱマルティネスがキャッチャーやったんだけど、うん、マルティネスキャッチャーをやると率が5割ぐらい残ってるんだよね、うん、で4本塁打というね、はい、だからキャッチャーをやらせたら打つという、うん、まあ、ナショナルチームでもマルティネスはキャッチャーやってるだけにね、なんかこう野球やってるリズムがいいのかなというね、うん、ことを感じた、はい、でこの試合加藤豪介初の3番でスタメン、はい、ね、まあ、ホームランを放つという、うん、まあ、見事なまでの活躍だよ ね、はい、で矢沢が二刀流で、ドームでね、東京ドームでデビューしたと、うん、まあ2試合目なんだけどもね、はい、マウンドに上がるのはね、最初はね普通にそうエスコンで上がったんだけどもね、うん、うん、まあ普通に抑えたというね、はい、はい、で今回は最後ね出てきましたよね。そうだね、はい、で巨人はね鈴木に対してアンダースローの岡本以外左を並べるんだけども、うん、まあどうもやっぱ合わないね、うん、やっぱあの手のピッチャーってねやっぱ慣れてないわみんな、うんうんうん、打つのがねそんなにうまくない、うん、昔はね結構アンダースローだとかアマチュア時代から結構いたんでプロに入っても慣れがあったんだけど、うん、どうも合わないね。確かにね、あの最近見ないでしょ。そうですね、うん、横とか下の人はあんまりいないですね。いないよね。だからまあそういうのでちょっと翻弄されたかなというね、うん、そんな感じがしました、はいはい、で2試合目、はい、グリフィン対藤、うん、まあ、3対2で巨人の勝ち、はい、まあ、坂本のタイムリー、加藤のホームラン、また加藤打ったんだよ ね、まあ、1対1の同点から、ブリンソンのタイムリーで勝ち越し、うん、で大勢を送るんだよマウンドにね、はい、そしたら大勢が捕まるという、万波、マルティネス、
右方向右方向に打ってノーアウト1・3塁を作るんだよね、うん、ここで代打野村、うん、野村外されたんだよ開幕の4番が、うん、あベンチに置かれてて、まあ、新庄監督がチャンスはやるとでも自分でこの危機を乗り越えなきゃいけないよということで、はい、一番のチャンスの時に野村を持ってった、うん、ね、三振、はいね、期待に応えられずでワンアウトから清水雄心、うん、これはもう初球スクイズ、はいね、同点清水雄心、ね、清水雄心ね、はい、雄心って言ったっけ、うん、そうだね、まあ京都の後輩ね、はい初球スクイズで同点というね、うんまあ、大勢が抑えられなかったんだけどここで巨人は、まあ、同点のまま延長に入っていくんだけど、はい、大勢を買いまたぎさせるんだよね、初めて、ね、今年ね、うん、でこの買いまたぎがやっぱ功を奏したね、うん、これなぜかというとやっぱ大勢を下ろした後にその前に投げてる鈴木だとか中川とかいた、うん、それ以上のピッチャーってやっぱ残ってないんだよね、うん、だからもうワンチャンスにかけたというかさだから大勢2回行けということで2回返したけども、うん、これがやっぱり良かったね、うんうんうん、それで、重信がね、レフト前ヒットを打って、はい、岡本のツーベースで一気に一塁から帰ってきて、うんまあ、サヨナラにするんだけどもさ、はい、まあ重信はね途中からあのダイソーで出てるんだよ、うん、そうでしたね、うん、それで3投決めてるんだよね、うんうん、ワンアウトからでブリンソンの勝ち越しのお膳立てをしてるわけ、うん、だから非常に大活躍だったわけねで先頭打者で出るで岡本のツーベースで帰ってくる、まあ、非常に素晴らしい活躍で、うん、で一方野村途中出場して空振りの三振2打席なんだよ、はい、これはやっぱりね途中から出た選手の、差が出ちゃったかなというね、うんまあそれにしてもね新庄監督攻め立てるね、うん、ハンソンにも外国人代打送ってスクイズやらしたからね、うんまあ、ファールになって勝ち越せなかったけどもだけどねやっぱ楽しいわあの新庄監督やっぱね肝が据わってるというか、うん、そのここでこんなことをやってっていうことを全く怖がらない攻め一手でくるね迷いなくて迷いない、うんうん、だからもう選手も生き生きしてるよ、うんうん、で3戦目、はい北山と松井、はい10対3日本ハム、うんまあ、悔しかったであろう野村先発で使いました、はい、松井と同級生ということでねあの巨人のねそうそうそう先発のピッチャーね、はいはい、で3回にスリーラン、うんまあ、ほぼこう試合の流れを持ってきたというねで北山が2安打2打点というね、投げては7回101球8安打、うんまあ、3失点ということでね、うん、まあ本当にゲームを作ったというね、うんうんはい、で加藤はデビューから、まあ、8試合連続ヒット、はいね、これはルーキー記録らしいんだけど、うんまあ、8試合連続安打というねもっともっと伸ばしそうだしね、うん、そうですよね、うん、で万波も3安打4番がね、うん、で本塁打ありスクイズあり何よりもなんか楽しそうだわ野球がみんなが、うんあね、だから非常にいい ね, ねまああのまあ後でも言うけど、はい、もうバッティングの悪い調子が悪い人は北山君に聞いてくれみたいな心情ぜひそうしてくださいみたいなね、まあ、心情節がね炸裂してたけども打者転向なんてワードまで出てましたか、ねはい、だから書いてあるけどもね本当にバッティング投げても打ってもというね、うん、活躍で、まあ、日本ハムが勝ちとやっぱり自分が打つとこう調子が出てきたりするものでしょうか、まあ、普段やらないことだからね、うん、でもその普段やらないことで結果が出たっていうことはさそれも打点付きでね、うん、それはやっぱこう気分的には楽しくなるよそうですよね、うんうんうんまあ、しっかりね投げることもやってくれたということで、はいまあ、巨人の方は丸の先頭打者ホームランで先制するけども、うんまあ、2回にはすぐ逆転されるというね、うんまあ、岡本が13号の、まあ、本塁打ホームラン王争いのトップに立ってるね、うんまあ、13号を打つけどもなんとなくやっぱりいいところがないなうん、うん、まあそういう、はい、3連戦でした、はいはい、続きまして中日オリックス、うん、小笠原松葉、高橋宏斗でオリックスは山岡山崎幸也宮城という、はい1試合目中日が今年2度目のサヨナラね
勝ち、これで3連勝というね、はい、まあ、2対1で勝つわけだけども、うん、村松が2度目のサヨナラね、うん、サヨナラを打ったのは中日の中で村松しかいないということ、5月27日 DeNA 戦以来のサヨナラヒットというね、はい、自身がね、うん、でね、この試合でね、目立ったのがね、やっぱ福永、はい、ボールに食らいついていくんだよ。本当に必死にもう泥臭くつないでいこうとする、うん、当てていこうとする、うん、スイングをする。まあ、11回にあのレフト前にヒットを打ってね、お膳立てを作るわけだけども、うん、やっぱね、中日っていうのはヒットはね、打てない打てないって言いながらチャンスは結構作ってんだよね、うんうん、まあ、昨年もそうだけど、はい、やっぱ勝負強さなんだよ。で、今年入った村松とか、うん、福永、はい、このルーキー2人がさ、やっぱこうなんか泥臭さというかさ、必殺を見せてくれてるんだよね、うん、これがやっぱ中日を変えていくんじゃないかっていうね、まあ、そんな感じがして、なんかすごく小粒なんだけど、うん、頼もしい感じがした。うん、うん、まあ、オリックスはね、あの小笠原にね、うん、まあ、結構キリキリ前して、まあ、打線に、つながりが持てず、まあ、ここ一番で、まあ、ヒットが出なかったというね、まあ、そういう展開だったけども、はい、まあ、山岡はしっかり投げてるしね、うんうん、まあまあ悲観することはないかなという、はい、はい、で2試合目、はい、松葉と山崎幸也、うん、ね、5対1で、オリックス、はい、ね、松葉と山崎幸也って仲良くてね、うん、オリックス時代、あ、まあ、そうですね、同じ左ピッチャーで、うん、だからあの練習もね、一緒によくやったっていう中の投げ合いだったんだけども、ね、コメントの中にもありましたよ ね、まあ、そうだね、うん、で石川のタイムリーで先制するんだよね。しかし7回に一気に5点を取られるという、うん、ね、代打ゴンザレス、四球の後代打中川、うん、二塁打タイムリー、広岡タイムリー、ここね一気に8回に中島監督が動くんだよ、うん、それまでね動かなかったのに代打を差し込んでいったりだとか、まあ、いろんなことをして一気に5点を取る、うん、やっぱ中島采配っていうのはキレがあるね、うん、ここっていう勝負どころを捉えて突っ込んでいくわ、うん、それでやっぱこう広岡とかもうまく使ってるしね、この日2打点ですしね、そうで中川っていうのはなんか交流戦のね、何年だったかな、首位打者かなんかなんだよね、うんうん、やっぱ交流戦得意としてるそういうバッターを代打に送ったりだとかさ、はい、まあ、非常にやっぱこう中島監督って選手のことをよく見てんなっていうね、うん、まあそんな感じがした。はい、うん、ね、うん、まあ、中日もこう乗ってきてるだけにね、まあ、この8回に一気に逆転されて負けたということは少しね考えなきゃいけないけど、7回ですね、7回か、うん、だけどこのね試合で、勝つの、はい、福、はい、山本っていう投手陣が打たれてんだよね、うん、ちょっとねやっぱ中継ぎ陣が疲れてるかなっていうのを感じた。うん、だってそこまで行ったら7回とかに行ったらほぼ完璧に抑えてきてたのに、うん、なかなかこうやりくりがきつくなってきてるのかなっていう感じはしたよ中日が、うんうんうん、ね、はい、はい、で3戦目高橋宏斗と宮城、うん、5対0でオリックス、宮城9回108球、うん、2安打、うん、10三振、はい、まあ、完封勝ちというね、無四死球ですね、あ、すごいよね、はい、うん、で一方高橋宏斗、うん、7回118球、はい、5安打、うん、13奪三振、はい、0点という、ね、もう高橋宏斗が降りてから試合がガタガタになったというね、うん、まあ、両投手ともやっぱ WBC にね行っただけあって、この投げ合いっていうのはすごい投げ合いだったし、うん、まあちょっと高橋宏斗の方がね、まあ、ピンチは招いてたけども、うん、そこをこう三振でね結構打ち取ってたよね、うん、だけどその5点を取られるね一気に、まあ、祖父江3失点、はい、藤島に失点と、うん、で昨日 の、 あの中継ぎ陣のことを言ったけども、はい、まあ、違う中継ぎ陣を使ってんだよね、うん、だけどやっぱちょっときついな、うん、ちょっと疲れがきてんのかなというね、うん、だから一気に5点をこう取られるという、ね、まあ、昨日同様ね、うん、で森のスリーランホームラン、はい、もう畳みかける、これだけで終わらない、ゴンザレスのタイムリー2塁打、うん、はいはい、来ましたよ、
宮城くんの、はい、宮城くんのレフト前ヒットタイムリーで、はい、まあ、5点目という、うん、宮城くんが嬉しそうな一塁で笑顔もう本当にお前戦ってんのかなっていうような、うん、まあ、もう本当なんとも憎めない、うん、あの笑顔を見せてくれるんだよね、ね、で中日の方はちょっとずっと2桁安打が続いてたんだけど、うん、な今日は内安打2本だけ、うんうん、しかもね、もう内安打というね、ショートの内安打2本だけなんだよ、ね、で宮城の何にやられたか、やっぱ術だよね、うん、緩急をうまく使われるとやっぱ脆さが出るなと思ってさ、うん、まあこれからだけどね、はい、まあ中日も若い選手たちをたくさん使ってるんで、うん、まあいい勉強になったのかなっていうような感じがするけどね、うんうん、まあということで、はい、まあ、ずっと3カードかな勝ち越してた中日が、うん、ここで、久しぶりにカードを落としたというね、うん、勝ち越せなかったという、はい、まあ、カードでした。次は西武とですね。そうだね、はい、はい、続いて、はい、広島対ソフトバンクね、広島床田、うん、森下アンダーソン、はい、ソフトバンク和田石川藤井というね、はい、1試合目、ね、5対1ソフトバンク、うん、はい、まあ、この試合は柳田3安打、うん、2打点、うん、1本塁打、まあ、地元では7年ぶりのホームランということでね、うん、その試合で中村が4安打、3番近藤が2安打、うん、と上位打線がつながるわやっぱり、うん、でこの試合は和田が先発だったんだけど、あのマクブルームの打球が左腕かなんかに当たるんだよね、はい、それで一回治療してまた戻ってきて投げるんだけど痛いからダメだということで、うん、緊急登板、坂東が上がるんだよね、はい、で3回を無失点に抑えて勝利投手というね、うん、まあ、緊急事態にも動じることなく坂東が投げ切ったというね、はい、で広島の方はねノーアウトランナー一塁二塁で田中の場面があるんだけど、はい、前半にね、うん、で次の打者堂林、うん、まあ下位には向かっていくんだけどもさ、ここで田中が強行して打ち取られ何にもできずに終わるんだよね、うん、こういうところをバントでもいいのかなっていうようなそんな感じがしたのね、うん、で床田が投げてるし、床田ってやっぱエース級だしね、うん、割とこうゲームをしっかり作れるピッチャーだけに、まあ点をなぜ、まあ、うん、まあなぜというか送りバントで進めて1点でも先行していった方がいいのかなっていうような、まあ、そんな感じはしたんだよね、うん、まあこの試合で、まあ、負けたとはいえ栗林が復帰登板という、はい、ね、1回を1安打、うん、2三振無失点ということでね、はい、ああ栗林帰ってきてくれたぞみたいな、うん、まあ、そんなね朗報もある試合だったね。1試合目はね、はい、はい、2試合目森下対石川、はい、4対2、うん、広島ね、はい、これは何といっても森下だ ね7回108球2安打に抑えるわけだから、うん、で7三振無失点という、うん、ね、ターリー矢崎がちょっと危ないシーンがあったんだけども、はい、まあ、最後は島内がね、うん、まあ、締めたという、うん、ね、うん、で8安打を打ったけどもソフトバンクは、うん、あの森下から2本、まあ、8回9回に6本を集める、まあ、集中攻撃というかね、うん、まあ、それで2点を返していくわけだけども、はい、まあ、だけどちょっと反撃遅かったね、うん、うん、だからまあソフトバンクとすれば森下にやられたという、うん、やっぱ森下ってやっぱ冷静だし、まあ、スクイズはしっかり決めるしね、うん、だからまあそこら辺はやっぱこう子供から大人になってきてるなっていう、なるほど、うん、あの頼もしくなってきてるなと、うん、まあ、最初から頼もしかったけどもね、はい、まあ、怪我がとかね故障があって、うん、より頼もしくなってきたかなっていうね、うん、なんかこう絶対勝つんだという気が出てきてるよね、うん、だから頼もしくなってきてる、はい、はい、これ2勝目ですね。そうだね、はい、はい、で3戦目アンダーソン対藤井、はい、3対2でソフトバンク、はい、ずっと 0-0 でいってたんだけどもさ、うん、栗林が出てきて、うんうん、ね、アンダーソンの後に、はい、5連打で3失点、はい、ね、これ初回に1点は取ってますね。あ、初回に1点取って、ああそうだね、うん、はい、まあ
そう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 、あ、そうそうそう、1点を追うね、うん、栗林は何回から出てきたんだっけ、5回だっけ、栗林投手は6回からですね、6回だね、5回までアンダーソン投手が投げて、ね、はい、で栗林がね6回から出てきて、はい、まあ、一気に5連打、うん、ね、3失点、まあ、逆転を許して負け投手という、うん、あ、まあ、加藤藤井は2失点、うん、まあ、自責は1だったけど、ちょっと4四球という ね、 そうですね、あ、ちょっと制球を乱すかな、うんうん、まあ、5回は3分の1、5安打ということで、はい、まあ、勝ち投手にはなったけど、もっとなんかきっちり圧倒していけるピッチャーだけにさ、うんうん、ちょっと俺は物足りないんだよね、藤井の能力から考えるとね。なるほど、うんうん、だけど、ソフトバンクの攻撃、うん、まあ、6回に5安打を集中させたというのは見事、うん、あ、栗林に対して襲いかかったのがね、うんうん、まあ、中村を皮切りに、はい、牧原、近藤、柳田、柳町とこの5連打でね、一気に3点を奪うんだけど、はい、ここでちょっと考えたいのは栗林の扱いだよね、うん、この中継ぎで使うのか、うん、まあ、矢崎がいいからね、うん、今のところ、うん、まあ、矢崎を抑えにして栗林を前に持ってくるのか、うん、いやいや栗林はもう抑えだということで後ろを使うのか、うん、栗林って入団してから途中で投げたことっていうのは代表ぐらいしかないと思うんだよ、うん、代表でもほとんど抑えだったから、うんうんうん、だからその中継ぎのそのモチベーションとか気持ちの作り方っていうのが分かってないのかもわからないよね、うん、もう抑えに出てきたら絶対抑えなきゃいけないという気持ちがあるし、うん、まあ、もちろん中継ぎでも抑えなきゃいけないという気持ちはあっても、うんうん、ちょっとなんかこう雰囲気が違うと思うんだよね、抑えと中継ぎと、うん、だからこの3失点をしてしまったのか、うん、ちょっとこれは少し考えてあげた方がいいかもわからないね、栗林のために、うん、なるほど、なかなか難しい、いや難しいよね、ですよね、こう今までのと一旦こう離脱して戻ってきてのポジションっていう風になってくると、ちょっとね、うん、ちょっと難しいし、どういう気持ちなのかっていうのを栗林にもね、まあ、しっかり聞いて、うん、ね、やっぱ功労者だからね、うん、入団してからの、ね、だからちょっとこの打たれ方っていうのはちょっとショックだったな俺は。なるほど、うんうん、はい、はい、ということで、3です、はい、はい、次から2連戦、ね、あまり中心になった人です、はい、人じゃないな、チームです、ね、はい、まず阪神とロッテね、うん、セットパ・リーグの首位対決ということで、そうです ね、 ね、楽しみだったね、はい、うん、で、阪神は大竹才木、うん、ね、ロッテは種市佐々木朗希という、はい、いや見応えあるだろうなと思ってたね、うん、はい、で試合目6対5、阪神、うん、ね、大山の初回スリーラン、これ種市がさ珍しくフォアボールフォアボールって出しちゃうんだよね、うんうんうん、でいきなり大山のホームランで3点先行するんだよね、いや見事だなと思ってさ、阪神ちょっと疲れが来てんのかなって思ってたんね、うんうんうん、あの西武戦見てると、はい、だけど雨で中心になって、あこれは良かったなっていうようなところで大山の一発回答が出てくれたというね、うん、初回にね、うん、はい、で追うロッテは大下を代打にねピッチャーのところに入れて、はい、うん、そしたら大下がもう満振りフルスイングでこいつこんなに振って大丈夫かって言ったら打っちゃったんだねホームラン、うん、追い上げのツーランホームラン、はい、まあしかしあの3点差でね、うん、8回かな2点取って、うん、3点差にして湯浅にバトンタッチするんだよ、はい、うん、そしたらエラーをきっかけに同点にされるという ね、 ね、湯浅が38試合無失点だったんだよねずっと、うんうんうん、デビューしてからで、うん、で39試合目に捕まったというね、エラーをきっかけに、まあ自責にはならないかもわからないけども、ちょっと3点を取られるっていうのはショックだろうね、めちゃめちゃ悔しそうでしたよね、いやもう帽子は叩きつけるしさ、うん、ちょっと気持ちの中荒れてたね、うん、で岡、はい、藤岡が、まあ、タイムリーヒットで同点にするというね、うん、で11回、はい、佐藤がヒット、うん、ね、梅ちゃん送りバントしなさい梅ちゃんでも失敗したら、うん、カウント、ワンボールツーストライクから、うん、岡田監督がエンドランかけるんだよ、はい、やっぱなんとかして送らなきゃいけないということで、ね、うんうん、それに梅ちゃんがあの答えたね、
はい、でノーアウト1・3塁を作る、うん、ね、で申告敬遠で満塁というね、はい、でノーアウト満塁、うん、代打ミエセス、はい、大阪のおばちゃん、大阪のおばちゃん、お前何しに出てきたんやな言うて、その今回ですかね、だって一球も振らなくて三振だもん。え、びっくりしたよ。あんなチャンスで一球も振らないかと思ったんだけど。本当の大阪のおばちゃんになってましたか。いやいや、本当に。はい、ただ次のおばたがね、うん、サヨナラヒットを打つという、はい。これはね、やっぱラッキーだったかな、監督はね。でもね、8回、うん、これ岡田監督の采配のね、妙が出るんだけども、はい、近本が四球。うん、ね、フォアボールで先頭打者出たんだよ、はい、でだけど中野には送りバントのサインを出してたんだよね、うんうん、でバントの我慢をしてずっと投球を待ってたら、うん、そのうちね沢村がボークするんだよ、はいね、うん、そしたらノーアウト2塁になったんだよ、うん、そしたらさなおさら送ろうと思わない？思いますよね、ノーアウトだしね、思うでしょ、うん、一塁で送ってんのに、うん、二塁行ったら中野に強行させたんだよ、おっしゃ、中野が三塁打を打つ、うん、この意図はスコアリングポジションに行って、うん、ノイジーが当たってないんだよ、はい、だからノイジーによりも中野お前が返せと、うん、でも最低の仕事は右方向に打って進塁も考えながら、打ってくれよっていうのをやるんだよね、うん、中野が、うん、ほんでまた岡田監督がやらすんだよそれを、うん、で勝ち越すって追加点を取るんだよね、はい、で中野を置いてノイジーが犠牲フライを打つんだよ、うん、それはやっぱり楽になるわね、ノイジーも、そうですよね、だからね、ここら辺がね、うん、やっぱ一塁では送りバント、うん、二塁では強行に行ったっていうところがやっぱポイントだったね、この試合、うん、いや見事だね、まあロッテも追いついたっていうのはやっぱりパ・リーグの首位だなとは思ったけどもね、うん、だからすごい見応えのある試合だったね、うん、はい、はい、で、2試合目、はい、才木と佐々木朗希、うん、2対0、阪神、才木完封、ね、素晴らしい、うん、ね、まあ、佐々木も素晴らしかったんだけどもさ、才木、9回101球、3安打、0点、うん、はい、ね、もちろん完封勝ちだよね、うん、で佐々木朗希、6回102球、1安打、1点、ね、1安打だよ、この1安打が、あね、いやこれもねすごい、岡田監督が、うん、いやこれを選手が応えてるのもすごいけど、うん、岡田監督もすごい、うん、6回その1点、先頭の中野が四球で盗塁を仕掛ける、ね、うん、でバッターノイジーだ、はい、まっすぐ1本でやっぱり行きにくいバッターだよね、うん、で最初に走った時まっすぐだったんだよ、うん、ほんとは岡田監督笑ってんだよ、いやフォークじゃなかったかみたいな、うん、で次連続で走ってね、そしたらフォークだった、うん、そしたらもうセカンドで投げられないんだよ、こう弾くというか、うんうんうん、まあ、そういうことでね、うん、まあ、それでランナーサード、はい、で、あ、ランナーセカンドね、うん、でノイジーは三振したんだけど、次大山で、大山のフォークを弾くんだよね、うん、でワイルドピッチになってサードに行くんだよ、はいはい、そしたら続けて投げたボールフォークが浮いて、ライト前にヒット、うん、そのヒット1本、その1点、うん、ね、を取るんだよ、ヒット1本で、だけどね、佐々木朗希を考えるとね、かわいそうなのが、うん、やっぱり、ね、フォークは弾かれると、やっぱりランナーサードにいるとね、低く投げられないんだよ、もう、うん、でもまっすぐ1本ではやられるかなっていうね、そんな感じも、イメージもあるんだろうね、うん、だからフォークで絶対三振取ろうと思ってたんだよ、うん、だけどやっぱり心理的にはやっぱ高めに行くよね、うん、でね、それを逃さない大山もね、もう素敵すぎるいやいや、本当に、それもね、引っ張らないで確実にね、うん、犠牲ぐらいで行ってんだから、右方向に持ってったっていうあたりが、うん、大山の成長だしさ、大山の今年のすごいところだよね、うん、その1点で取る、1点を取るんだよ、はい、1安打で1点ね、佐々木朗希の攻略法という ね、 ね、まあ、そういうことで、で梅ちゃんが、うん、追加点の2点目のホームラン、うん、ピッチャーは変わった途端に打ったね、うんうん、で才木が完封、この完封にはいろんな意味があってさ、うん、やっぱこれからね、阪神は連戦に入るんだよ、はい、
雨のために、うん、9連戦かな、うんうん、一番長いので。でそうなるとやっぱ中継ぎ陣っていうのは昨日も延長やってるし、うん、今日はあんまり使いたくない、うん、で明日もある、はい、ね、そこで一人で投げ切ってくれたっていうのがさ、うん、素晴らしいなと思うよね、うん、あねえ佐々木朗希投手相手にということで ね、 そうだね、まあ、気持ちは入ってたと思うけども、だけど途中までポランコの悩んだ一本にずっと9回まで抑えてるわけだから、うん、まあ、9回に2安打打たれるけども、だけど危なげないっていうことはそんなにブルペンも作ってなかったと思うよね、うん、だからそういう意味ではすごく本当にしっかり休ませてあげることができたということが、うん、まあ、非常に才木の評価っていうのは上がるし、うんうん、まあ、これ監督賞もんだね最近はね、うんうん、ね、うん、もうこれで佐々木朗希投手もね初めての負けがついてしまいましたよね。ああ、まあ、結構セ・リーグにやられるんだよね。まあ、まあ、巨人にやられたりだとかさ、ね、で試合後もねコメンターもフォアボールと暴投が全てかなと、もったいなかったということで、まあ、そうだな、うん、それ以外は良かったんだけどっていう話なので、うん、でもね、うん、そう走るタイミングだとかそういうのは計算されてる、うん、なるほど、うん、多分ここはねディスボールじゃなくて、うん、ピンポイントでここで走ってくれっていうサインを出してるはずだ。うん、うん、まあ見事な連勝でしたね。まあこのカードはね明日もあるからね。はい、はい、明日はね、うん、阪神は霧敷、はい、ロッテは小島、はい、ね、うん、で戦います。で再決、はい、はい、ということで、ね、うん、DeNA 対ライオンズ、はい、バウアーガゼルマン、うん、ね、外国人ばっかりだ。西武高橋光成平、はい、ね、西武は負けられないよ、ね、高橋光成平ってくるわけだから。そうです ね、 ね、ただし1試合目、うん、6対2、はい、DeNA、はい、バウアーが好投したね、はい、もうちょっと問題を解決したかな、ここ2戦負けていたの、うん、ちょっとこういう、まあ、ちょっとなんかちょっとあったんだよね、うん、それを修正できたかなってバウアーがね、うん、でバウアー8回109球3安打、うん、2失点、はい、3安打で2失点、そうなんですよ ね、 ね、そのうち2本がホームラン、ね、なんだみたいな、一番非本塁打が多いですかね、うん、まあそうだね、うん、まあ、外崎と、平沼にホームラン打たれるんだけど、うん、まあちょっとまあ向かっていくピッチャーって打たれるよね、今永も向かっていくから打たれるケースが多いんだけど、でも3安打で2失点、うん、後に2本がホームランっていうのは、うん、ちょっとね相手のピッチャーが良かったら負けるパターンもあるから、ね、まあだけどこの試合バウアーがバントを決めたりとかね、うんうんうん、ね、ね、しました。そう、三振は10個10個取ったね、って本人もこんなに取ってると思ってなかったみたいな、うん、感覚だったみたいですけど、うん、まあ、1ヶ月ぶりの1勝、まあ、2勝目、そうだね、うん、次は1ヶ月かからないんで3勝目をするって、ね、まあ、約束してたけどもね、お待たせしないようにということでね、そうだね、言ってましたけど、はい、はい、まあ、同点で迎えた5回、うん、まあ、満塁の場面から、まあ、佐野、関根がタイムリー、うん、ね、まあ、それで勝負を決めるんだけど、まあ、7回の攻撃、はい、2つの犠牲フライで2点を追加するんだよね、うん、だからこういう無駄のない攻撃ができたよね、うんうん、だから先制、中押しダメ押しっていう、まあ、非常に点の取り方がね良かったかなというね、うんうん、まあ、そんな感じがした、はい、はい、でやっぱり西武の方は3安打では勝てないし、うん、まあ、自らのエラー、まあ、高橋光成がバウアーのバントをね、まあ、処理できなくなって、はい、まあ、そこからの追加点を取ら、追加点を与えてしまうんだけどもさ、うん、だからまあ高橋光成がちょっとゲームを作れなかったかなというね、うん、まあ、状態的にも今年一番良くなかったかなという感じはしたね。なるほど、あ、まあ疲れも溜まってんだろうね、勝ちがしっかりついてくれないから好投してもね、うん、だからそういう意味ではちょっと流れを変えたいよね、次の登板かなんかでね、高橋光成、うん、はい、バウアー投手はもう次はどうでしょう、次は多分大丈夫だと思うよ、うん、が普通に勝てるピッチャーだから、うんうん、じゃあこうなんか今までのこともこう修正するのもちゃんといけてるっていう感じですか。まあそうだね、ただねホームランバッターが多いチーム、はい、
そこはちょっと気をつけた方がいいよ。なるほどね、うん、はい、やっぱ食らう可能性があるから、うん、はい、ね、はいはい、それでガゼルマン、うん、平5対4DeNA 途中経過見たりとかさ、ちょっとザッピングしてたりとかしたら、あ、これは今日は DeNA いかんぞと。いやもう本当に、ああ 4-0 だってね、うん、思ってました。いや だって平が7回96球3安打0点でマウンドを降りてるのは完璧なんだよ、うん、ね、ただ8回ね、代打の大和、うん、ね、ツーベースからドラマが生まれ出すんだよ。そうです ね2つのエラーはあったものの、うん、5点を取って逆転という。そうです、何があったのかなって思いましたね。なあ、佐野、宮崎、はい、まあ、楠本、うん、ね、戸柱がタイムリーというね、はい、うん、まあ、ここら辺でエラーが絡んだというところはね、まあ、ちょっと西武にとっては痛いし、うん、まあ、その DeNA にとってはラッキーだったかなというね、うんうん、ただその代打の成功率がいいわ DeNA は、はい、やっぱ楠本が切り札になってきてるね。うん、うん、まあ大和も勝負強いしさ、そうですね、あ、だから大和勝負強い大和を先頭打者で使ってね、うん、まあ、結果を出してくれて、まあ、切り札の楠本が、うん、しっかり仕事してくれるというね、ね、ただね、このなんていうの、逆転につながったのは、うん、ガゼルマンが4失点してる後のピッチャー、うん、はい、まあ、上茶谷、入江、はい、この2人がやっぱ頑張ったよ、うんうん、ね、で安明と、はい、まあ、この3人で1安打しか与えてないわけだから、うんうん、ね、非常になんていうの、諦めないためにもこういう中継ぎ陣がしっかりした仕事をしてくれると、うん、まあ、こういうゲームにもたまになるということだよ ね、うん、まあ、いつもいつもはできないだろうけども、はい、まあ、こういうなんていうの、平が高騰してて中継ぎ勝負になった時に、こっちは頑張る、相手を捉えていく、うん、まあ、そういうね試合が、まあ、それは 年に何回かできると思うけど、はい、非常に今日はね、上茶谷入江が頑張ったなと、まあ、矢崎もね、うん、最後ね、頑張ったという、はい、まあ、西武の方は佐藤とキノコがちょっと誤算だったかなというような、そうですね、うん、まあ、そういう意味で、うん、まあ、平がかわいそうだったね。ね、ちょっとベンチでも何とも言えない表情でこれもう1イニング行ってたら、ね、うん、多分平が勝ってるよ。そうですか、うん、うん、だから、ね、96球で降りてる、これを110球ぐらいに設定して8回まで行ってたらあと1イニングでしょ、うん、そしたらね、多分ね、平は勝ってるよ、誰かに譲ったとして。ここら辺の、あ、難しいですかね、采配が。だからこれが、はい、セ・リーグでやる球場なのか、うん、パ・リーグでやる球場なのかっていう、うん、やっぱ代打を送ったりだとか、うん、まあ、いろんなことを監督が考えるわけだから、うんうん、だから、まあ、そこら辺がちょっと難しいところかなっていうのは感じはするけどもね、うん、ね、はい、はい、まあ、惜しかったね、セ・リーグがね、はい、はい、じゃあ最後、これはバウアー君。バウアー君、バウアー君頑張りましたよ、はい、ね、ね、アウトカウントを間違えながらもう集中してちょっと、ね、なんでサードに投げようとしてんの、お前ツーアウトやぞみたいな、ね、ね、あ、間違えたみたいな感じでしたけど、ことなきを得てよかったですけど、そうそうそう、はい、バントもしっかりできてね、はい、頑張りました、はい、ね、はい、続いてヤクルト対楽天、うん、ヤクルトピーターズ、うん、小沢、はい、あ、小沢か、はい、小沢、うん、楽天早川庄司、はい、うん、この投げ合いで1試合目、はい、9対5、まあ、ヤクルト、まあ、ヤクルトが久々に打線爆発、そうですね、13安打9点、うん、まあ、青木1号、昨年の8月以来ということで、照れてたけどね、そうですね、もう久しぶりで忘れましたよって、こんな感じだったなみたいなっていう、そうなんだ、うん、ただゆっくり走るのがいいですねみたいなね、うん、まあ、そういうことを言ってたけども、はい、まあ、この試合で山田が7号スリーラン、まあ、うまーくバットでね、うん、ボールを運んだというホームラン、見事なホームランだったけどもね、はい、まあ、ゲームを立ち上がりから攻める、ね、うん、3回までに8点を取ってもう主導権をずっと握ったままゲームを終わらせるというね、はい、まあ、ヤクルトらしさが戻ってきたかなというね、うん、感じはしたし、まあ、早川がうまく打たれてるわ、うん、まあ、先輩青木、早稲田のね、はい、先輩青木にレフトに、うん、ポール際に打たれたけど、うん、あんなのやっぱうまいよね、切れないで打つとか、うん、山田にホームラン打たれたけど、もう本当にバットの先で拾うように
レフトスタンドに運んでったというね、うん、まあ、ちょっと技にやられたかなっていうようなね、まあ、そんな感じがするんだけども、はい、早川とピーターズって、うん、防御率が1点台だったんだよね、ここの試合までに、はい、うんうん、でね、援護点がなくてね、勝ち星に恵まれなかったのよ、ね、で、ピーターズ、ね、この試合では4失点するんだけども、はい、まあたまには打線に助けられて勝ち投手になったけど、まあこれもいいかなというね、うん、まあ、そんな感じがする、うん、まあ9対5という、はい、ちょっと大味な感じはするけども、うん、まあヤクルトらしさがね、5点は取られたけども、うん、ヤクルトらしさが戻ってきたような試合だったよ。あ、やっともう抜けてきたかなっていうような感じがする、うん、ね、打線的にね、はい、そうそうそう、はい、で、2試合目、はい、小沢と庄司、うん、5対2、はい、ね、ヤクルト、はい、うん、昨日同様立ち上がりを捕まえるんだよね、まあ、庄司の四球ありで、いや、ありということで、まあ、2つぐらいあったのかな、うん、で村上中村のタイムリーで3点を取るんだよ、はい、でオスナーのホームランで追加点を取るというね、まあ、非常に立ち上がりを攻めるというかね、うん、まあ、調子のいい打線ってさ、やっぱ立ち上がりから来るんだよね、うんうん、で不安定な立ち上がりのピッチャーって多いから、だからそういうところにつけ込めるというね、うん、まあ、なんかこうチームの勢いが出てきたかなというね、うん、まあ、そんな感じがしたよね。で小沢が5回71球2安打、はい、1失点と頑張るというね、はい、まあ大変だわ小沢も、まあ、中継ぎで入ったり、まあ、こうやって先発で入ったりだとかね、うん、で苦しい時に小沢をやっぱ先発に回したりとかするけど、うんうん、小沢がよく結果を出してくれてるんだよね、まあ、非常に貴重な戦力だなというね、うん、まあ、そんな感じがするし、はい、まあ、ヤクルトがまあ連勝した、うん、ね、やっと連勝できた、ね、で青木がねやっぱ3番に入って、うん、打線の潤滑油になってる、打線の流れを変えたね、なるほど、だから、まあ、そういう意味ではベテランの力って大きいなっていうふうに改めて感じるし、うん、まあ、やっぱ青木の存在感、うん、まあ、非常に、まあ、ピッチャーでは石川、はい、ね、交流戦の初戦に投げたけど、うん、必死で投げててね、で万波の2本のホームランで勝てなかったんだけど、はい、まあ、勝てないけどそういう姿がある、うん、まあ、ヤクルトこう打者の中では青木、はい、が本当に苦しい時に帰ってきてくれて流れを作ってくれて、うん、はい、ね、チームを助けたなという感じがするよね、はい、で楽天の方はね、本当にいいところがない、うん、楽天のいいところだったら住谷がこの試合で1500試合出場を達成したという、はい、もうそのぐらいしかないんだよね楽天頑張ってよ、ね、まあ、本当にね、本当ため息が出るような、うん、そんな雰囲気の中でやってるけど、はい、まあ、本当にね、ファンはたくさんいるわけだから、うん、まあ、頑張ってほしいなと思います、はい、はい、でここの子は青木さんみんなはくんだけどさん、やっぱ青木くんとは言えばね青木さん、ね、はい、ちょっと立場的にもね、まあ、青木さんかなっていう、そうそう、このね、このカードで目立った人をね、うんうん、まあ北山、ね、新庄監督が、はい、もうバッティングで調子悪い人は北山君に聞きなさいみたいな、ねえ、ほんそんな、ね、そんなコメントも出るんだよね、もう最近は本当にチームの救い、自分たちがね、お世話になっている中継ぎ陣がいて、うん、その人たちを休ませることができたという、うん、で緊急登板のバンドをね、うん、打って喜んでて宮城、はい、かわいいで、バウアー、はい、アウトカウントを間違えるまでに集中してたというね、バウアー、はいはい、青木さん、ね、お疲れ様です、はい、で勝敗表が18勝15勝というね、うん、まあ、セ・リーグはリードしたというね、ちょっとね、あと残ってる3試合でどうなるのかなっていうところはありますが、まあ、ね、はい、でも結構ね、あれですね、勝ちが分かれてますね、まあ、そうだね、はいはい、うん、で明日は、はい、ヤクルト以外中止になったところね、うん、阪神ロッテ、うん、DeNA 西武、はい、2試合がある、そうですね、ナイターでね、はい、桐敷小島、うん、DeNA は平良、西武は松本というね、うん、試合で行われます、はい、DeNA、はい、山崎康晃投手、はい、
史上5人目同一球場100セーブ達成ということで、あーそうか、すごい記録が出てますね。まだ野菜芸だったらまだまだできそうなんで、本当そんな感じですよね。だからそれがすごい数字だとは思えないんだよね。もう簡単にすぐ150とか200いきそうだもん。本当、ね、頑張れ野菜芸、ねね、なのでまたね明日もね、そうだね、同一球場なのでね、はいはい、また記録が伸びるのかなとは思う、どうなのかなというところですね。まあそうだね、はい、はい、まあ、ということで、うん、まあ明日もあるんで、明日はブレイクの日じゃないんで、ね、皆さんプロ野球に注目してください。はい、はい。